アンダーコージー。驚いた表情を見せた梅野。29ドローなんでだろう。アンダーコージー。ジェッジは勉強した方がいい。素直な気持ちですね。ちゃんとしないと仕事なんだから。僕はバカにされてる感じがするんで。ワイだろ。日本ムエタイ界の至宝梅野源氏。あれから7ヶ月ヤバいあいつが帰ってくる。ワイだろ。いつもありますね。そうですね。ルールはキックボクシングだったんですけど、ムエタイ目線で言ってももちろん僕は勝ってましたし、本職の肘ありルールで俺がどれだけ肘を使ったらっていうのを学ばせられるような試合を見せるんで。